その第2弾いい？いい？いいですか？後ろの人。いい？はい。第2弾の、お話をしてくださる、スミス玲子さんに来ていただきました。スミス玲子さん、どうぞ。はい。皆さんこの紙持ってますよね。はい。後ろの方にスミス玲子さんの、まあ、略歴というようなものを書いてるんですけども、スミス玲子さんは沖縄県の出身で、戦争の体験、直接の体験はないんですけれども、戦後すぐ の生まれで、ご家族の方は戦争の体験があるので、今日はその話をちょっとしていただきます。それからアメリカに渡ってからは お洋服を作るデザイナーをされていまして、みんなオートクチュールって分かりますか？一人その人にぴったりのお洋服を、この絵に1点しかないっていうお洋服を作るデザイナーをされていらっしゃいます。ヒューストンには10年、ヒューストンには、ヒューストン40年。こちらに住まわれたのでも10年ぐらい、40年。サウスカロライナの方に最初に来られて、でヒューストンにもお店を持っていらして、で今まで今もそのデザイナーとして活躍されています。はい、じゃあ、はい、じゃあご挨拶がありますか？今日はお招きいただいてありがとうございます。で皆さんと沖縄のことについて、戦前戦後についてお勉強を一緒にしたいと思います。沖縄に行った方いらっしゃいます？お宅やす、はい、ね、沖縄毎年帰ってますね、お宅は、はい、じゃあお手伝いしてね、私もね、ちょっとね。他にいらっしゃいます？どうか一度行ってくださいね。大変ね、一時大変なこともあったんですけど、すごく素晴らしいとこですから。私は51年前に沖縄を出て、今ずっとアメリカに住んでるんですけど、今日一緒にお話できるのを喜んでます。それでは早速お話をさせていただきます。まず最初に、やってる？レコードしてますか？押したんですけど、なってるかな。レコードしてます、してます、ね、はい、じゃあ映ってますか？映ってます。はい、はい、ではまず最初に沖縄は日本で唯一地上戦、陸上戦が行われた場所なんですけれども、スミスさんご自身は直接の体験はないということなんですけれども、ご家族から聞かれているお話があれば、ぜひお願いします。はい、ここの方が一番あれにあったところですね。で私は那覇というこの辺 でここら辺の方が最初戦争に、でだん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 この辺に来たっていう状態。じゃあお話、はい、戦争は皆さん第二次大戦だけだと思ってるんですけど、沖縄の場合はもうその前の15年ほど戦争に加わってたんですね。でそれで最後に沖縄を日本がもう終戦だっていう時に沖縄は大変なことになったんです、最後に。で沖縄で亡くなった方は24万人その時で、沖縄の住民が9万4千人。沖縄ってとってもちっちゃいとこなんです。で、それに9万4千人の沖縄の住民が亡くなるっていうのは大変なことなんですよね。で、皆さんひめより学徒とか対馬学徒のがご存知ですか？ちょうどオタクたちの年齢の子たちがひめより部隊って言って女の子たち、それは中学生14歳から18歳までの
学生たちが召喚されて、で先生方と一緒に18人の先生と一緒に看護兵隊さん、傷ついた兵隊さんとか、また遺体を整理するのに14歳から18歳、多分オタクたちの年齢だと思うんですよね。でその子たちがそれに加わってやるぐらいの住民しか残ってなかった。でそれがひめゆり部隊の子どもたちがほとんど亡くなっちゃったんです、この戦争で。で対馬丸って言って、これは九州の方に船で沖縄から九州の方に連れて行く途中に疎開なんですけど、犠牲になって船が沈没しちゃったんですね。でその人たちは日本の兵隊さんたちが、日本の国がそれだけの食べ物とか、また沖縄におろいらさせることはできないということで、小さい子どもさん、大体14歳以下だと思います、ほとんどの男の子たちはもう14歳以上になるとみんな兵隊に出て行ってます。でそれで14歳以下の子どもたち、人、おばあちゃん、おじいちゃん、もう本当に何にも戦争にお手伝いできないような方たち、それをこの船に乗せて鹿児島に避難する予定の爆撃は、アメリカの爆撃があって沈没しちゃったんです。でその時に私のいとこが体験をして、今ちょっと聞かす、彼女は私のいとこファーストカーズンなんですけど、はい、彼女もその船に乗ってて、お母さん、おばあちゃん、弟さん一緒になってて、対馬丸読みますね、彼女の体験が今年出てますから。彼女の平恵子さん、今彼女は当時9歳、対馬丸で家族6人で乗った時は9歳で、国頭村の阿波国民、国頭ってこの辺ですね、この辺、国頭村のこれでいいですか、阿波国民学校4年生だった。夜に突然ドカンと不気味な音がして目が覚めた。船が大きく揺れ、傾きかけた船べりからどんどん海水が入り沈みかけていった。先生助けて、子供の頭が割れたと抱き叫ぶ声や親の声が響き、海に死体が浮いていた。船底から浮く重油で喉を詰まらせ死ぬ人もいた。姉が遠くてケイト、トキコ、早く飛び込め、危ない、叫ぶ声が聞こえた。海に投げ出された直後、いとこと偶然海面で会った。大泣きして、トキちゃん頑張ってと声をかけたが、波にさらわれて姿が見えなくなった。兄と祖母も命を落とした。救命胴衣を頼りに海を漂っていた時、イカダを何十人もの奪い合うのを見た。生きて母親に会いたい一心でサメに追われる恐怖の中、醤油台につかまり死体をかき分けてイカダにたどり着いた。海を流されていく人に引きずり下ろされそうだったが、必死にしがみついて乗り込んだ。地獄へのようだった。漂流は6日間も続いた。夜は寒く、暗い海を流れる子供の死体を見て何度も手を合わせてサメをもめにした。昼は日照りで体力が奪われた。食料もなくひもじかった。いかだにすがるとか住人は日ごとに減り、わずかな食料を譲ってくれたお年寄りも次の日は姿を消していた。必ず生きて帰ると自分に言い聞かせた。偶然通った奄美大島の宇検人武士の船に助けられ、4人だけが大島近くの無人島にたどり着いた。阿波に戻るとトキちゃんの母親から、トキ子を太平洋に置いてきたのよと言われ、黙ってうつむくしかなかった。トキちゃんと対馬丸の看板で一緒に歌うを口ずさみ、鬼ごっこをして遊んだ。おかっぱ髪でクリッとした目が今も目に浮かぶ。日本の軍国主義は対馬丸の悲劇を生んだ。当時学校では
天皇のために命を捧げなさいと新たに教育を受けた。今またあの道に逆戻りしそうで怖い。戦争が起こると優しい人も鬼になる。戦争は何があっても人はいけない。命という宝って、命道宝って沖縄の方言で、命があれば何でもやっていく。命という宝って、do っていうの方言なんですね。平和の世の中が一番惨めな、惨め、一番で、平和の世の中が一番で、いじめや喧嘩も小さな戦争だと思う。お互いにいたわる心を持って楽しく学校生活を送れば平和を築くことにつながる。これは平さん の, あの体験です。でそれが対馬丸で、ひめゆりはほとんどの学童がなくなって、もう284人みんな亡くなりました。それは14歳から18歳先生が18人です。あして私あのうちの家族にも経験があるんですよね。ちょうどうちの母とうちの私の親戚があの沖縄の場合は防空壕というよりはガマっていうんですね。そんなに島自体が小さいところだから、そんなに本土でいうような防空壕とい う, こう長いのを作れないんです。土地がなくて山は小さい。でそれでガマってて、本当にこうちょっと掘っただけのところに31人親戚家族が入ってて、で外から日本兵かアメリカ兵か通るのを聞こえるぐらいなんですね、なったんですって。でその時に私の姉があんまりにも泣いちゃって、お腹空いてるようで泣いてて、したらもう皆さん怖いんですよ、誰かに捕まるのが、アメリカ兵か日本兵かに。それでうちの私の母にこの子死なせてちょうだいって言ったんですって。したらやっぱりで母親とかそういうことできませんよね。でそれで私の方が今おしゃれだな。それで母は抱っこして おばあちゃんと一緒におろおろおろやってたら、みんなが静かにして静かにしてって言って、でもあんまり泣くもんだから、彼女は立ってうろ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 もうやってる時、何か暗いところで蹴っちゃったんですって。足裸足ですから皆さん、靴なんてもないし草履なんてもない、蹴っちゃったら、でよくよくなんか見るとツルツルした何かがあったらしいんですね。でそれで何かで匂いもちょっとするし、母は何かとにかく口の中に入れたらこの子泣きやむからって、だからみんながあの助かるからっていう気持ちで、おばあちゃんがなんかマッチみたいななんかあったらしいんです。それで火をつけてみると、あのらっきょう、生のらっきょう分かります、それが落ちてたんですって。でそれがこう根っこがついてて、それを削ってうちの姉の口に入れて3日間、で結局お乳があんまり出ないから、でそれで3日間しのいで、でそのよ夜3日目の夜またみんな移動、昼は全然動けないから夜だけ山の中を移動して助かったっていうのを、私の母はもういつもそれはあの私たち兄弟7人に言ってました。そういうあのメリコ、日本語で何て言うんですか、メリコハープにこう何か起きる、本当に予測もしてないことが起きて助かったっていう奇跡的な出来事ですね。はい、はい、はい、それでは、次にあの沖縄に上陸したアメリカ兵がいろいろなものを戦利品として持ち帰ったんですけれども、それがあのいろいろな戦利ものをアメリカに持ち帰ったんですね。でその、今そのアメリカの日本に行っていたアメリカの方があのやっぱり年を取って亡くなられて、あの家族が、あ、こんな日本のものが出てきたって言っていろいろなものをあの日本に返そうとしています。でそれはあのはあと、みんな知ってるかな、まあ、千人針とかの旗だったりとか、みんなが寄せ書きをした旗だったりとか、あと手紙だったりとかするんですけれども、それあの一つあのとっても印象的なものが見つかったあのことがありますので、ちょっとそのお話をしていただきたいと思います。これあのこの読み方、語訳っていうんですね。この字、これ語訳小学校って読むんです。で近所書店、このでもこれは私が一応、これはお宅の方がいいんじゃないですか。佐藤先生もこれに、佐藤先生の方から私のところにどうぞ、お宅の方にですか。
じゃあですね、最初でお話し、オクラホマの方からですね、佐藤先生のところに連絡が来て、してこれ最初読む自体もできなかったらしいんですよね、皆さん。これ普通オタクたちどういうふうに読みます？漢字の読み方すると。だけどこの字なんて読みます？オタク読めるんじゃない？ごえくって言うんです。ごえく小学校。でそれを探してるけど、第一この字も読むことができなくて、こうやったのあれやってる間に佐藤先生の方から私のとこ、私が沖縄人であるっていうことを知って、私のとこに連絡が来たんです。でそれから沖縄に連絡取って何ヶ月かして、ようやくこの旗の持ち主の学校を探したんです、沖縄で。そうするとこの学校は沖縄でもすごく古い学校で、もうすごく有名な学校なんです。今中学です、これで。そこの先生方が取り合わせやったら、その時にこれ ある生徒さんがマラソンで2番になった時にいただいたんですって。でそれでその方がまだ生きていらっしゃるんです、90何歳かで。でそれですごく喜んで、それからでここに書かれてるんですね、昭和14年までこの旗使ってたっていうのが、その時にこの方がいただいたということで。でそれからいろんな連絡取り合って分かったのには、もうあそこは沖縄のおじいちゃんおばあちゃんたちでなんですけど、すごく喜んじゃって、何か一つ変換できるっていう気持ちがあって、とっても喜ん ですぐ連絡を取って、それからあそこもいろんなグループを使って、こういった自分たちの学校がなくなったのを探して、でこれが帰ってきた。でこ の旗は今これ読んでから見ますよね、はい、どうぞ読んでください。皆さんにもこの、いきさつが今言ってるんですけれども、このポール・ミラーさんという方なんですけれども、日本の方に戦争に行って、この旗を持って帰ったんですね。でその息子さんがこれを見つけて、いやこれは多分日本のものだから日本に返したいって言ってきたんですよ。でオクラホマに文史博物館っていうのはミリタリーミュージアムっていうのがあって、そこの人からこれは日本のじゃないですかっていう問い合わせが総領事館にあったの でそれで、持ち主を探したんですけれども、これをいざ返すとなった時に、どなたに頼んだらいいかちょっと分からなかったので、スミス・レイコさんの沖縄の方っていうのを知ってたので、お願いしていろいろこれを返したいんですけど受け取ってもらえますかっていうようなことを調べていただいて、でじゃあ受け取りましょうっていうことになりました。でこれがこの右側の方がこの旗を持ち帰った方の息子さんです。でこっちの左側のみんなから向かって左側ですね、この青いお洋服を着ている方が戦争博物館の館長さんです。でこの人から私は連絡をもらって、その沖縄の方に連絡したんですけれども、結局向こう側の右側の写真 の正面を向いているアメリカ人、あの方が、沖縄の総領事、沖縄にあるアメリカ総領事館の総領事の方なんですけれども、その方がわざわざその旗を持ってきて返しますという。であれが校長先生です。はい、この方は校長先生です。して受け取った日ですね、あれね、はい。でそれが今先生が皆さんに見せたこれなんですね、沖縄から。これは新聞にも載ってとっても喜んでたんです。でそれがこの旗が返還されて、今日まで運動会して卒業式入学式にはこれが先頭になってるんですって、この学校で。だからそのくらい大事な、本当にあの頃私服飾のことやってるから、この生地とかですね、この金入ったのが今探せないようなものだから、すごく私にもとっても立派なもんだなっていうのが分かるんです、この中だけじゃなくて。
だからみなあこういったのが沖縄がどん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 なくなってたのが今ようやく返還されてきてるという状態です。それでは次に、1945年の8月15日が終戦の日です。でその後日本は皆さん、うん、日本の本土の方に住んでいる日本人は戦争が終わったっていうことで、よかったねっていうふうになったんですけれども、沖縄はその後もアメリカが占領していて、アメリカが自分が面倒見ますというふうにアメリカの領地になってたんです。で、ですから沖縄に住んでる人にとってはその第二次世界大戦が終わっても日本ではなかったということなんです。でその、アメリカの統治下にあった時のあった沖縄の様子を次お話ししていただきます。ちょうど私が3歳の頃から私覚えてるんですけど、もう終戦は3年半前になって、本土の方たちはやっぱりラジオが出てきたり、いろんなもう本土こうちょっとね生活が良くなる。だけどアメリカはどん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 戦争の時よりもひどい立場に来るっていうことは、私3歳で覚えてるんですけど、夕方もう7時か8時ぐらいになるとお家の窓をみんな閉めて電気もつけられないんです。空襲のまたやり直しみたいな練習、それが毎日のごとくで、ご飯ね食べてる時なんかあったってもこの空襲警報が鳴るとパーってやめて横になるか、もうとにかく静かにするっていう、して電気もつけられない、そういったのが何年か続きました、沖縄は。だから私たちはまだ戦争が終わってるっていううちの母たちは思ってなかったらしいです。でもちろん日本とのコミュニケーションも今みたいにできないし、してまた軍が統治してるから、軍から本土の方から送られても軍の方が許可して私たち沖縄の人たちのところには来るし、で新聞であろうが、でラジオなんてもありませんし、あの頃はだからそういった生活ですごく遅れてて何にも分からない状態、分かるのは県庁に働いてる方たちだけ、そういったあれが3年ぐらい私が6歳頃まで続きました。してですね、これなんかねモナポリーの、写真なんてお金みたいなんですけど、これここの方ご存知見えます？ B って書かれてるじゃないですか、ここ見えます？それが沖縄が支配下になったもんで BN っていうのを使わされたんです。でそれが我が家に残ってたので、皆さんにあんまり若い世代でも沖縄に来てまだ見たこと、ミュージアムに行かない限りは見てないようなあれで今日シェアしてます、 BN。 でそれを使って私たちは生活していて、で今度はまたドルに変わっちゃったんです。アメリカのドル、もう完全にアメリカの支配下になって、お金はドル、生活はアメリカ、車、道、みんなしてサインなんかもみんな横文字なんですね。日本語で書くっていうのできないからみんな横文字で、だから子供ながらに英語は分かってくる、この ABC なんかでもこの読むのなんかも分かるっていう状態で私たちは大きくなって今日来ています。でその時ですね、やっぱりさっきも言ったようにこう空襲警報とかっていうのが頭に残ってて、そうしてるかと思うと、この中部方面って今の具志川なんですけど、そこら辺では この辺嘉手納、おたくたち聞いたことがある、今嘉手納の飛行場っていうのがあって航空兵のB-52 とか分かります？そういったのが飛ぶところなんです。すごく危ないところで、そこら辺とかで、私はこの辺なんですね。私は那覇の方に住んで、あそことかこの辺は兵隊さんがライフル持って毎日歩いてるんです。そういった生活を子供ながらに怯えながら毎日生活して、特におじいちゃんおばあちゃんっていうのは自分たち日本人だということがあるから、こういう人を見るともうすごいこうむしゃくしゃになるような本当にかわいそうな
何年かを過ごしたと思います。してですね、これちょっと面白いのなんですけど、これが私たちが持ってたパスポートなんです。同じ日本国民でも、今本当日本は昔から赤のパスポートなんですよね。だけどこのパスポートは、これあのアメリカ合衆国から出てるのなんです。でここなんかあの頃からも英語でこう書かれてるっていうような状態で私たちは過ごして、で私特に6歳ぐらいからあの鹿児島とか九州によく父親と行ってたんですね。その時に私たちパスポートを乗って船に乗って本土の方に行くんです。で私は高校旅行の時あの横浜に行くんで、あのこのパスポートで行きました。こういったパスポートで、だからそれでもとっても違った生活やってる。でちっちゃい子供だってまだピンとこなくて、特に私なんか5、6歳だけど、今になるとなんであんなことがあったんだろうと思うぐらい、今になったら余計いろんなことを考える。本当に平和じゃなかったなというのが分かります。はい、よろしいですよ。見てください。そっと見てください。大事なものその頃、いやあんまり持ってきてる人いないと思う、沖縄の方でも。みんな今このパスポート見せていただいたんですけれども、沖縄は皆さんはどこの国だと思いますか？沖縄って何、どこの国？日本ですよね。で日本なのに、なんで日本に入るときにパスポートを持っていかなくちゃいけないんでしょう？ね、ちょっと 変だと思いませんか、みんな。ね、で、そういうこ、まあ、そういうのも、そういうパスポートを持たないと日本に行けないっていうこともあるんですけれども、そういったことから、日本の本土と沖縄 の、 その、まあ、生活の違いのようなところをちょっとお話しいただきます。私が特に感じたところ、最初日本本土の方に修学旅行もそうだったし、して私あの文学祖学院行ったんですね、高校卒業して。その時3年間いる間にもすごく感じたのは、すごく遅れてるんです。同じ終戦を終わった日本人でありながら、言葉自体も違うし、で学校の学問も違うんです。すごく遅れてる。でそれであって、どうしてだろうっていうのをいつもあの 姉が大学あそこで東京出てたから私は行けることになったんですね。でそれで姉とよく話してたんですけど、もうとにかく言葉が、今皆さん共通語なんて言いますよね。だけど沖縄って使ってなかったんです。もちろん方言もありました。だけど標準語を使い、標準語例行とかして、家族でも共通語を使うように、で親たちがもう毎日行って、でちゃんとした日本語を使いなさいって言って、でそれを使うと丸ペケ丸ペケで、毎日あの丸が多い兄弟はご褒美をいただくんですね、ちゃんと使えるということで。そういったのでも日本に、あ本土、私も日本で行っちゃうと本土に行ってすごく控えめあの感じたんですけど、していろんな学問的にもすごく遅れてました。第一文部省がなかったから、沖縄には韓国、チャイニーズ、モンゴリア、そうフィリピン、そういったのがみんな入ってて混ざってるような生活でした。してあの漢文、私なんかあの日本語でこう書いてるよりは漢文の方が分かりやすくて書きやすかったっていう状態でした。だからもうとにかくあの学問の方はとっても遅れてました。だからもしかしたらどうだろう、今も遅れてる？遅れてない。なんかとにかく遅れてる状態で、でもがむしゃらにお勉強した人はやっぱり立派になってすごくあの成功してます。あの沖縄の方のコミュニティっていうのは、あの沖縄以外のところでは非常にこう結束が固いと思うんですけれども、その今東京に出られた時にどういう、はい、うん、それもやっぱりすごく感じたのはですね、やっぱり自分がそう思ってたのかなともあの今考えたりするんですけど、皆さんとお話しする時なんかでもすごくあの偏見的に見られてましたね、沖縄から行くの。
でまた本土の方から沖縄に本土の方が来るとやっぱりまたそういう偏見的な見方で、結局はお互いにすごいジャレシー持ってたと思うんですね。結局沖縄負けた支配下で、あ、支配下であの軍事アメリカにあれされたっていうのが自分たちのあれにあって、して本土の方は本土の方ってお前たち何しに来たかっていうみたいな感じ ですごく同じ日本人でありながら、長いこと私あの文学総学院に行ってる時もそうでした。だからそこを父が選ぶのにそういった